手応えあり。狂気の渦よ、巻き起これ。灼熱の炎で全てを飲み込め。まだ学ぶべきことは多い。
この命犠牲にしようとも貴様だけ望むとこ。ここで負け終わりだ。今のいやー我が敵を撃て。この野郎。レオレオ、確かに誰かがこの闇を照らす聖なる力が強くなれたのかしら。レオン様、これ式のなりません。その通りです。私たちがお元気で。死ぬなよ。はっ。とどうせ